またやられた。もうダメだ。強くなったことを実感するな。
ちか。やっと追い払ったか。助けていただいてありがとうございます。このネックレスを使ってください。きっとお役に立つはずです。ありがとう。レディン様にお会いしたいという方が見えております。王子。ナームじゃないか。バルディア城はどうなった？城が落ちました。そんな、父上はどうなったのだ？最後に私を逃がし、一人で敵に向かって行きました。父上。ホーキング公、私はすぐに出発します。では、私は兵が集まり次第向かいます。それまで、無理はなさらぬよう。わかりました。私も参ります。怪我は大丈夫なのか？このまま引き下がるわけには参りません。わかった。しかし無理はするんじゃないぞ。言ってしまわれるのですね、レディン様。クリス。ご武運をお祈りしています。それから、イルザック王がこの剣を王子に渡してくれと。父上。いや、ナームのせいではない。気にするな。全軍に告ぐ！これより我々は、バルディアへ向かう！ならば、帝国軍を欺くため、治療の森から向かいましょう。
す。